はいどうもピヨキングです。今日はですねトロールコースやっていきますか。でその前にさ、あの YouTube で検索画面があるじゃん、あそこにねピヨキングって最近入れてみたんですよね。そしたらねトロールって出るんですよねなんでミンバトじゃないのみたいな、まあ、僕のねミンバトの数で言えば結構数あるんですけどね、普通ピヨキングみんなでバトルとかさ、なんかバトルとか出てきてもおかしくないと思うんですよ。でもね今ねトロールって出るんですよなんで結構ピヨキングトロールで検索してくれてるっていうのが多いのかな。まあそんなことはいいんでね、とっととやっていきますか。今日のコースはですね Those is game still broke かっこトロールって書いてるんですよ。まあねハートの数とか足跡の数そんな多くないんですけど、クリア率はね 1% 未満、結構難しいんですよね。でなんかハテナブロックがサムネにあったんでめっちゃ面白そうだなと思って、まあやっていきましょう。そしてこういう感じね。まあまあいつも通り初見殺しがあるステージですね。でこれはうわ大丈夫、これ優しいねジャンプしていこう、ミスったこれあの隙間入るの結構難しくね、これ叩いたらどうなる、なんもないね。じゃあ今度こそ綺麗に入ります。来た、でこのまま右、あちょ大丈夫、ここいたら大丈夫落ちてくんのかい。じゃあここを走っていかないけんっぽい、走っていこうよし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 。で、これは待って危ねえ、いや大丈夫、ほらあこれ下でいいよね、きっとなんかいいっぽい音楽流れたもんね、きた多分こっちでいいと思います。上ね、あの土管入ったらね何があるか気になったんですけど、これはこれこのまま待っておきましょう。ダメだ。え、これは右に行って下になんか土管あるね、あそこに行かないけんっぽいね。そんじゃここの土管入ったらさすぐ右に行った方がいいっていうことだよねきっと、多分こっちでいいんじゃない。でこうオンオフして下、多分これで合ってると思うんですけど、これ右、あいや大丈夫、うわあいつ怪しくね、あの鉄球、おお危ねえキノコ、よしナイス反射神経今の上手くなかった。でうわこれ上って書いてるね、このハテナブロック叩いてみるね、まあ何も意味ないね、これは上が多分罠だと思うんで右に行きます。このガリガリの方が多分正解、ほら今日冴えてます、おーめっちゃ冴えてる今日、ほらこっちに引っかからなかったもん。で右下なんか書いてるね、 ジーク、まあ分かんないね。うわどうしようこれは、上多分これで合ってるくせ、あいつ早え、ちょっとミスっちゃってこんな感じになってしまいましたけどどうしよう、もうめっちゃ来てるもんあのチョロプー。そんじゃここどうしよう、一旦このアイテム出してこっち行くね、うわダメくせダメくせ、ここもブラパ出るのね。それじゃここ何もしない方がいいね、そのまま上行きます、上行って、そんじゃこの床はちくわブロックかなんかかな、あやっぱそうだねちくわブロックだったのね。じゃあこのまま下に降りよっか、でドクローコースターこのまま行き、あ大丈夫これ、おあちょっと誰かこっからの脱出方法分かる人コメントちょうだいちょっと音符ブロックにね乗らんように気をつけよう、すぐ右に行きます、オッケーで左左左左左だいやむずい地味にむずけ、そういえばねなんか最近むずけってよく使うんですけど、まあ最近っていうかまあ僕の口癖なんですけどね、昔からよく使ってます。まあ福岡の人でも使うかわかんないんですけど、むずけって使うのかな、どうなんだろう。まあこの動画見てる方もですね、あの福岡の方結構いるんですよ、あのむずけって使うの。じゃあこれ今度こそ気をつけます、ちょっと慎重に行くね、このドクロコースター乗ってここでちょっと速くなるんですよね。お右オッケー左だけど、これジャンプしよう、何も出らんねえ、うわどうだろう、うわこれどうする、音符ブロックに乗って左に入るね、はいパンじゃねえんだよパンじゃ、あんね今気づいたんですよ、結構時間経ってると思うんだけど
まだ一回も中間ポイント取れてないっていうこのね、やばさ。まずいね。いや、中間ポイントあるのかもね、ちょっとわかんなくなってきたんですけど、あるのかな。じゃあここを音符ブロック乗らんで走ってジャンプ、これでいい。うわ、上は何もないね。勢いつけれないからね、もういけないと思うんで、この青の土管入ります。うわ、あった、ありがてえやった。ここはピンクコインが、今気づいたんですけど、右上見て、なんかある。8個か9個ぐらいあると思うんですよ。あれ全部集めれみたいな感じ。ちょっと一回じゃあこのオンオフをして、左下の土管入ります。で、これ右だね。右しかない。こっち行こう。オッケーオッケーオッケー。で、このまま上上がっての、ここで音符ブロック取っていいのかな。ちょっとここ叩いた瞬間多分ね、ブラパ落ちてくると思うんで、右に行きます。あー、あぶねー。じゃあここ一回ね、孔明出しておくね。ここ、オッケー。で、ちょっと待って、倒しておこう。倒しておきます。あ、倒せんの。プクプクって倒せんかったっけ。踏んで、なんか毒沼から出てきてるやつは倒せないみたいな、まあ、そんなんかな。まあいいや。そんじゃここを右に走っていこう。オッケー。で、このまんま上に行って、これはもうね、ここ叩くしかない。じゃあこれ叩いてみようか。叩いて避ける。あ、なるほどね。で、このまんま右行く。そして、これ取れんの？取れると思う？ちょっと取ってみる。そんじゃここ叩いて避けます。避けて、多分キノコがこっち来るでしょ。来た。で、このまま右行く。オッケー、このコンボ、ナイスコンボファイヤー、あれ取るんで合ってんのかな。あ、合ってるっぽいね。一回こうして、ちょっと待ってね。ちょっとおいもうオンオフしてすぐダッシュ。オッケー。で、このままこっち。オッケー、来た来た。合ってんでしょきっと。あ、中間ポイントあるね。どうしよう、ダッシュしよう。ダッシュするね。はい、オッケー。で、あ、なんかさ、オンオフできるんですよね。中間ポイント取ったし、やられていいか。これしよう。何も意味ねえ何も意味ねえハートがなんかこうね、ハートなんですよ。もう一回左下入るね。今度赤の状態にしたまま入ります。これはこのまま捕まって、あぶねえ。うわ、ちょっと大丈夫ちょっと引っかかってみたかった気持ちはあるけど、これはこのまま下でいいのかな。いや、上っぽいね。下行ってもダメだから上行こう。あれ、じゃあどうやってすんのこれ。ちょっと待って、あ、これ左。うわ、ここのね、行き方が分かんないんですよね。乗ってすぐ右。うわー、合ってた。多分これでいけると思うんですけど。オッケーオッケー。で、このまま左。合ってる？合ってないね多分これ、これに乗ってこう下に落とす。オッケー、来た。見た。いや、今ので合ってるよね。はっ、オッケー、やっと来れたやっと来れた。結構時間かかったんですけど、これはこっから走ってジャンプして逃げる。合ってるきっと。あら、このボム兵どうするんだろう。あ、こいつを多分蹴るんだきっと。オッケー、もう一回切ります。はい、そして、やっ、どうしましょうどうしよう。え、ちょっと待って。うわ、どうすればいいんだろう。ちょっと待ってね、どうにかして、どうにかします。おしよしよしよし、合ってた。合ってない、合ってないくせえねいや、合ってるんだけど、今のね、多分帽子なくしたのがちょっとダメっぽいね。じゃあここね、ここ一回トゲ出しておいて、そう、これかぶれでしょ、かぶっての、そしてここで壊すみたいな。多分これで合ってんじゃない。きたよしよしよし、これで
いや、これで1個だもんね。もう、気持ち的にはやっぱ3つぐらい欲しいんですけど。あと何個？あと4つかな。じゃあ、この土管は制したんで、左上行きます。この左上の土管、攻めましょう。ちょっと待って。やばい、絶対なんか来る。絶対なんか来る。いや、なんもなかったね。優しい。意外と優しかったね。ここ一回避けておく。ここに避けておくか。で、このまま右に走って。ジャンプ！オッケー！やった！これで合ってる、きっと。これ多分ね、右上につららが見えるんですけど、ここ、あ、パワーアップアイテムが出てくると思うんですよ。出てきたは出てきたけどさ、今気づいた。右上にあったの皆さん気づきましたかね。多分ね、ハテナブロック叩いてすぐ右に逃げろみたいな、多分そんな感じだと思うんですよ。まあ結構簡単だね。このステージはめっちゃ簡単。こっから右に走って逃げる。こう、オッケー。そしてピンクコインゲット。優しい。いや、ここは早いね。土管のとこがちょっと難しすぎる。今見た、今見た、左下なんか砲台上がってきてなかった？ねえ、絶対上がってきてたよね。じゃあ今度オンオフして、あ、あれ、ちょっとこっち行くね。多分今ので左終わった感じ。あ、これ赤にしておかないといけないんだ。ちょっと赤にしておこう。赤にしておきます。で、右ね。こっち。ちょっと避ける。うーわ、どうしよう。なんか左やねや、右の矢印がちょっと謎なんですけど、これね、走っていく。ダメだった。じゃあここ何もしないで右行っていいのかな。オッケーオッケー。そしてツタがあるね。だ、待って待って、あっ、あぶねえ。絶対なんか引っかかると思った。あっ、引っかかってんじゃねえこれ。絶対引っかかってるよね。あっ、なんか見えました今。砲台に乗って右に渡ります。はい。あはじゃあここ走って右行こう。うん、これでいい。そしてこれね、両方罠だと思うんで、上に行きます。こっちに行きます。あのスターがね、なんか私に耐久みたいな、なりそうだけど大丈夫かな。あ、待って、キノコ、ナイス。そしてこのまま右に行っていいと思う。これ左下と右下ちょっと行ってみようか。右下は、あ、ここで大きくなれるんだ。左下は、あ、左下も大きくなれるっぽいね。ってことはこっちで合ってたんじゃない。でこのまま走って右に行く。多分これで合ってるくせ。なんかさっきと違うやん。さっきと違うやん。なんか USA キノコ取っていこう。ここで出てくるでしょ。オッケー。さっきと違うやんか。ね、さっきと違うやんね。まあいいや、これでいけるんで一回チビになって。あ、なんか音楽変わったね。え、なんこの音楽、え、初めて聞いたかもしんない。超かわいい。あぶねえ。え、何あの人。待って、上来そう、上来そう。あぶな、あ、上来るね。ざまあねえぜ。あと何個、あと2つ、あと2つか。中間ポイント取って、あれ、あと1個どこあんだろう。え、あとね、1個は右下あるんですけど、あれ、これ右行ってもダメだよね。鍵手に入らないもんね。あ、どっか取り逃してんのかな。これ上入れる。あ、上行けるね。上行って。ちょっともう一回、左とか、どっか漁っていきましょう。あ、ここなんか左下ドアあるね。あれちょっと怪しいね。それじゃあここ一回変えておいて、ドア入ってみようか。で、右。で、このままダッシュ。あ、これでドアに入れるくさいね。多分こっちで残り1個あんじゃない。うわぁ、待って待って、もう嫌だ、もう嫌だ。じゃあここ入った瞬間ね、すぐ右ダッシュするね。こっち、よし。これで左に行けないもんね。じゃあ上にジャンプします。キラが出てきました。ざまあねえですね。これダッシュして渡りますね。ほい、
おしゃおしゃおしゃ大丈夫大丈夫臭い大丈夫臭いやっぱりね左下かもうここ行き止まりっていう時点でねなんとなく察しましたこの辺で下に降りてそしてここがね爆発するみたいな感じでしょおしよしよしよしこれは走っていくなんかありそうマジでなんかありそうこういうとこ待ってこれジャンプするねいやジャンプできんかったけどもうピンポイントすぎそれじゃあここさっきのあの砲台のとこここ上に行きますここは壊れんかあ壊れる壊れるやっぱこっちだと思いました私でここで赤コインゲットだねそしてさっきのところに行けるんじゃない来たもうゴールでしょここまで来たらもうゴールだよねきっとさあここで鍵を手に入れて鍵ドアを開けましたオープンここにはゴールがきっと待ってるでしょうさあ右に行きますこのままゴールあってくださいいや大丈夫大丈夫今絶対引っかかったと思ったけどこのまま左行こっか左行ってあれあれ嘘あれ鍵ないんだけどこっからやり直しで今全部ねやり直してきたんですよ今ね右上にねピンクコイン6個あると思うんですけどでもね1個足んないんですよねどうしても1個足んないのでね自分が録画したやつ見たんですよそしたらねなんかこれオンオフして左上に入れみたいな感じだったこの右下のドアの中がそう書いてた画像をねもしかしたら貼るかもしんないまあ貼ってないかもしんないんですけどね多分これでねもういけるようになってるみたいな感じだったんですよほらやっぱりこれでいいんじゃないでこのまま左行こっかっていうかもうゴールあってよくねねえマジであっていいと思うんですよねあこれはえこれはどうしようあらいやなるほどねこうやって行けみたいなそしてねなんかドッスンの上がゴールっぽかったんですよねここゴールっぽかったんですけど一回これ取っていこうかでジャンプいけるか いやいけねえねいやどうしようなんかここに行けみたいな感じのあれはあったんですよね一回このまままっすぐジャンプしてなんかドアがあるあやっぱりドアあるじゃんオッケーオッケーオッケーあれはえザドア B から Z ちょっと待って意味わかんない待ってマジで意味わかんないあなんか下に降りれるでオッケーオッケーオッケーどんどん下に降りてやったいやめっちゃ難しかったこれもしかしたらね動画長いかもしれないんですけど今回この編集見て30って書いてる実際1時間以上かかってるからねこれそれじゃあトロールコースまた来週この動画が良ければグッドボタンそしてリオキングのチャンネル登録ぜひよろしくお願いしますそして Twitter、TikTok もやっていますんで動画説明欄の方からフォローをお待ちしております。最後までご視聴ありがとうございました。それじゃあまたね。